画館のそばに置いてある UFO キャッチャーは1000円で取れるのか。頭を持ち上げる作戦。フォローしてください。5回目、やばい、あと5回しか残ってない。なんやこれ、9回目。検証結果、9回で取れました。思うんだけど、1回アームの開きが弱くなった後は取れる説ない？そのうち検証してみます。